鎌田さん、ドルトムント兵跡らしいが微妙との声。鎌田ドルトムントなんやな。26でフリーなんてラストチャンスやのにドルでええんか。鎌田ドルトムントで泣いてるのはいだけ。正直プレミアに来てくれんと試合見る気にならんわ。プレミアが金出さないならドル以上に出すところなかったんじゃね。プレミアで見たかったけど、まあコンスタントにチャンピオンズリーグ出場できるクラブだしいいんちゃう。王様やりたいならいいんちゃう。ドル派若手中心のイメージがあるけど、鎌田使われるのかね。フランクフルトでキャリア積んだ方がよくね。もう十分フランクフルトでキャリア積んだだろ。その結果の安年俸なんだ。ああ、ノーベル賞が年俸倍になるならドルと選ぶだろ。フランクでレギュラーしても来季からヨーロッパリーグすら出られなくなる。ドルで干されるよりフランク主力の方が絶対いいんだ。滝を見て学ばなかったかま。競争派厳しいと思うがドルとカマに期待したいね。